一昨年までのその勢いでそろそろ機は熟したと思ってたのが、うん、野球ってわからないですよ ね、 だからね。どこ強いですか。僕はと思いますね。いい補強してますしね。大木田中スアスリーチャンネル。さあここでは昨シーズンのセリーグ B クラスの戦力チェックを行っていきます。まずは4位、うん、横浜 DeNA ベイスターズです。はい、主な入隊団選手こちらです。入団がロメロ投手、うん、それから田中俊太内野手、風張蓮投手、うん、それから対談選手が梶谷外野手、伊能投手、ロペス内野手、はい、パットン投手となっています。ね、うん、ベイスターズは対談側にどうしても目が行きますね。ですよね。はい、うん、梶谷のロペス、パットン大きいと思いますよ、この対談の選手は ね、 ね。なんせロペス、パットン、パットンもね、あのいろいろ問題はありましたけど、いい働きしましたしね。いいピッチャーでしたね。まあ、この間もちょっと三浦大輔監督とちょっと話したけども、はい、彼はなんかどっしりしてましたよね。なんか風通しよく、日本投球の。だ去年は僕はあの横浜 DeNA が優勝候補筆頭に挙げてしまったんですよ。そうでしたね、はい、コロナ禍の中ね、はい、3月27日開幕してたらまだちょっとそれは疑問だったんですけども、6月19日開幕っていうことでコロナ禍の中の新ルールで外国人を試合で数多く使えるというのも、はいはい、DeNA に一番恩恵をなるほど被ると思っててもダメだったんですよね。一昨年までのその勢いでそろそろ機は熟したと思ってたのが、野球ってわからないですよ ね、 すね。だからね、山崎康明投手は復活しますか。彼が新監督が一番望んでましたね。あ、そうですか。一番期待してて、今回2軍スタートというようなことを言ってたけども、まあ、一番期待していることには間違いないですね。自主トレ相当トータルワークアウト、シーズン終わりからずっと来てました。ね、めちゃくちゃ練習しましたね。そうやろね。今までで一番練習してるって言ってましたね。でも元々インステップは肩に負担がかかるとか、はい、ルーキーの時から言われてたしね。本当、はいはい、あれだけまっすぐと牽制しないでまっすぐと、うん、このね、カットボールとツーシームだけで抑えてたんですから、うん、それはやっぱり金属疲労きますよね。なるほどね。それにあのプレミアもありましたしね。そうですね。まあ、あとは今永投手、東投手がね、あのどこまで復調するかですよね。はい、ね、ここ故障を治ってね、若い投手が、はい、さあ続いて5位、広島東洋カープいきましょう。はい、主な入隊大選手こちらです。はい、バード投手、ネバラスカス投手、クロン内野手、栗林良治投手、はい、対談選手が石原捕手、ジョンソン投手ということです。どうですか、広島の戦力補強は。広島の、ね、戦力補強は分からないんですよ。独自のルートで。そうですね、情報ないですもんね。情報ないんですよ。どっから見つけてくるんだっていう、ね、いやいや、カープアカデミー持ってるからね。で、U球場なんか行ったらもう何番つけて、もう100何番つけて、何人この人がいうような人らが二軍してというか分かんないですね。結構みんなそこで叩き上げて育ってくるんで、このドラフト1位の投手っていうのはこれ一本釣りでいきましたから。あ、でも社会人ナンバーワンピッチャーって言われてるんですよね。ここのところのカープのドラ1の投手はみんな働きますからね。そうですよね。これはやっぱり期待できると思いますし、まあどうですかね、石原抜けた穴は十分、はい、埋まっていくと思いますし、やっぱりカープも外国人どこまで活躍するか結構鍵握りますか。そうですね。それと鈴木誠也やそのね、まあ木口がもう一度こうね、投打ともね、はい、守だけがもうすごいんで、投打とも失策ゼロってすごいですよね。投打じゃないか、投は関係ないか、守打をグッと上げるともっとこう上行くでしょうね。そうですよね、うん、なかなか点取れなかったっていうのと、あとまあ、救援の防御率が抑え、後ろが12球団ワーストの 4.64 だったんですね。昨年抑えのね、名前すら覚えてないんですけど炎上してね、はい、もう期待してた抑えがもう勝ちパターンでことごとくやられて、そうでしたね、誰が行くんだってなってますもんね。で、中崎も金属疲労もものすごくやっぱり取れてなかったですし ね、抑えのピッチャーは、まあ、抑えの投手陣もこの中継ぎ抑えのところでしょうね、カープは。そうですね、投手力というところでしょうかね。で、大瀬良がどこまでね回復できてるかでしょうね。そうですね、どうなんですかね。そうですね、
さあ続いて6位東京ヤクルトスワローズいきましょう。ヤクルト、はい、入団選手が内川内野手、それからスニード投手、そしてオスナ内野手、サンタナ外野手、はい、で対談選手クック投手、エスコバー内野手、イノア投手、五十嵐投手となっています。内川誠一内野手がヤクルトにやってきました、うん、セリーグに戻ってきました、まあ、年齢は言ってますけど十分ヤクルトでレギュラー張れると思いますね、うん、まだ3割打てますよね、僕はもう十分2軍で3割超えしてましたもんね。めちゃくちゃ打ってましたからね、うん、すごかったですもん。で意地もあるでしょうしね。でしょうね、そうですね。僕はもう十二分に打つと思いますよ。内川にね大いに期待してます。僕の同期が奥さんなんで。あ、そうなんです ね、 ね関東戻ってきました、ね、喜んでるんちゃう。そうですね、うん、あの楽しいみたいですね、うん、はい。だって技術的にはもう何の問題もない。去年でも一軍で出なきゃおかしいぐらいのねスイングしてるのに1打席もなかったですからね。内川選手なしで日本一やってますもんね。いや、うん、すごい。どういうことって。だから戦力はもうだからソフトバンクの話になりますけど、今宮の故障でも日本一になった時に今宮のいいも言わないしね。そうですよね。今宮いたっけ。今宮選手ここ彼がいないのに優勝かみたいな。もうそれぐらいね、あのね、もうだから 12球団、11球団の、編成の人はみんなあそこ行くでしょう、はい、ミニ、はい、久留米の筑後、はい、筑後か筑後に、はい、あ余剰戦力ないかと思うの誰か欲しいの、いないか残ってないかって、そこは一番手っ取り早いから。そうですよね、うん、ヤクルトは村上選手が抜群じゃないですか、うん、村上山田ね、コロナ大丈夫やったんですかね。あ、なんかね、戻ってきて大丈夫だっていうふうには報道されてましたけどね。やっぱりピッチャーですか。まあピッチャーしかないでしょう、ここは。山田哲人、村上、足でね、青木、まあでも青木もちょっとね、もうあんまり青木に引っ張れ引っ張れ言うのも酷だしね。うん、で内川というベテラン、超ベテランも来ましたけども、はい、ここはもともとチームワークのいいチームですしね。なるほど、なるほど。それが、うん、でしてこう会の方行くとそれがちょっと傷の舐め合いみたいになるのが怖いだけでね、はいはいはい、うん、上に行っちゃえばギュッと、うん、勢いはね一気につくけど、うん、まあなんといってもピッチャーですよ、です、ね、ここは2015年が最後の優勝なんといっても、もうピッチャー次第、あとはなんとか高津監督でも誰が監督してもやりくりしながら野手がね、駆けずり回ってでも点は取れるんでね、うん、ピッチャーは FA から残留が小川選手と石山選手、そうですね、ありましたしね、ライアン小川投手と石山投手が残りましたね、はい、残りましたよね、うん、まあ、結果的にはね居心地いいんでしょうねやっぱそうなんですかね。それはそうでしょう。それか、うん、あまりそのね、外からの評価が良くなかったでしょうね。それも FA もタイミングなんですよね。そうですね、ぐーんと行ってる時やったらまあうち積んででも来てくれってなるけど、はいはい、あ、だいぶみんな見てますからね、だいぶ疲れてるなみたいな、金属疲労度合いとか ね、 そうですね、確かに、うん、いやーホークスの戦力欲しい球団いっぱいありそうですね。そこうやって見ていくとなんか各チームの編成は本当九州参りみたいなね、九州モーデに、うん、うん、どこ強いですか。僕は阪神だと思いますね。阪神いい補強してますしね、そうそうそうですね、矢野監督も3年目でしょ、ね、もう言い訳できないでしょ。そうですね、去年なんかもう始まる前になんか僕まで、ね、洗脳されたんですよ。彼も月に本 2,3 冊読むからね、はいはい、優勝しました言うから、え、今から始まるのなんか本見てそういうのを ね、先にもう言ってありがとうございます優勝しました日本一になりましたばっかり言ってるからあれ優勝しとこうとかほんで開始が遅れて、あかんあかんそんな騙されたいかと思っていろいろ自分で考えて横浜 DeNA にしたんだ、ね、なるほど、矢野阪神、金村さん推しですね、うん、はい、さあということで皆さんぜひセリーグの展開もコメントいただければと思います。